みんなのところに用紙行き渡ったかな。それじゃあ、今から始めるから、まずは名前と学籍番号を書いてください。よーい、始め。ん？ねえ君、今私が近づいてきて、慌ててポケットに何かを隠したみたいだけど、何してたの？ティッシュをポケットにしまっただけ？なら、ちょっとそのポケットの中、確認してもいいかな。私も自分の学生を疑うことなんてしたくはないけど、なんか私には、ティッシュよりも明らかに大きいものをポケットに隠したように見えたからさ。ほら、ポケットの中見せて。これってスマホだよね。私、用紙を配る前に、スマホは電源を切ってバッグにしまってって言ったはずなんだけど。電源は、ついてるね。パスコード、解除してくれるかな。どうやら、テストの問題に関する調べ物をしていたみたいだけど。これってカンニングってことでいいかな。うなずくってことは、認めるんだね。カンニングが発覚した際の手順としては、まず用紙を没収して、退出してもらわないといけないから。とりあえず、荷物を持って外に出て、テストが終わるまで研究室で待ってて。そこで、君の今後のことを話さないといけないからさ。お待たせ。それで、今回のことなんだけど、当然、カンニングをした際に受ける処分のことは知っているよね。私の授業の単位を落とすのは当たり前で、その他すべての授業の単位を没収で、自動的に留年ってことになるから。保護者の方には、私から伝えないといけないんだけど。どうしたの？そんなに頭を深く下げて。どうか見逃してください。つまり君が、カンニングしたことをなかったことにしてくれって言っているのかな。それはちょっと無理かな。一教育者として、学生の不正行為を見逃すことは倫理的にどうかと思うし、仮に見逃したとしても、多分さっきのやりとりは近くの子たちに聞こえちゃっているから。それで君が不問になったら色々と問題になる可能性があるし。何より、自分の授業のテストでカンニングされて、少なからず腹立たしさもあるからさ。そこをどうにかお願いします。そもそもさ、なんでカンニングなんてしたの？私の授業、落胆って有名で、今回のテストも範囲が狭くて全部記号問題で、しかもレジュメのすごいわかりやすく書かれていたところから出題してて、ちょっと復習すれば、誰でも9割は取れるくらいのレベルなのに。それに君、私の授業をちゃんと全部出席してるのに、なんでリスクを冒してまでカンニングなんてしちゃったの？バイトで忙しくて復習する時間が取れなかった？それは言い訳としては通らないかな。私としてもしっかりいつも授業を聞いてくれている君の全単位を没収するのは心が痛いけど、カンニングしちゃったからさ。そんな涙目でお願いされてもね。じゃあ、もう一度スマホの中を見てみるね。もしかしたら、私の見間違いで、
本当はテストの内容とは関係ないところを調べていたかもしれないし。やっぱりテストの問題に関連するようなことを調べているみたいだけど。でも、これを見ても正解がわかるっていうわけじゃないから、厳密にはカンニングって言えないのかな。あ、でも一応検索履歴も確認するね。もしまた違う問題のことを調べていたら話が変わってくるから。え？これは。他の問題に関することを調べていないっていうのは分かったんだけど、君、いつもこんなことを検索しているの？その慌てた様子からして、本当にこういうの検索しまくってるんだ。へえ、この検索ワードとか結構面白そうだね。単位のために年上の女性教授に体を売るとか、結構特殊なこと検索しているんだね。で、ヒットした動画や画像、体験談とかを見ながら、君は一体何をしているのかな？ねえ、本当はバイトが忙しくて復習する時間がなかったんじゃなくて、こういうのを見て、気持ちよくなるのに夢中になって、勉強に手がつかなかったんじゃないの？図星みたいだね。よかった。君がそういうことに常日頃から夢中になっているいやらしい子で。ああ、その感じだと。私がいつも授業中頻繁に君のことを見ているのに気づいていなかったの。初回の授業で初めて君のことを目にして、容姿や雰囲気、何から何まで可愛くて、この子は無意識に私を欲情させるタイプだって思ったの。授業中、周りのガキども、じゃなくて、周りのみんなでずーっとおしゃべりしている子たちと違って、しっかり私の方を向いて授業に集中していて、その視線にたまらなく興奮しちゃって、授業中体をもじもじさせてたんだ。で、毎回授業が終わった後は、トイレやここの研究室で、君のことを妄想しながら、自分のことを慰めていたんだ。妄想の中ではね、君がとってもいやらしく、積極的に私のことを誘ってきて、その誘惑に負けて、私が本性をむき出しにして、好きなだけ君のことを貪るんだけど、まさか、今それが現実になろうとしているなんて。は？やめてください。他の先生を呼びますよ。そういうこと言われるとめっちゃ冷めるんだよね。カンニングを見逃してもらった分際で恩をあだで返すとか。ねえ、私って君のカンニングをなかったことにしてくれる君にとっての恩人だよね。ならそのお礼として君の体で私をねぎらうことくらいしなきゃダメだよね。最近さ、ストレス溜まりまくってるんだよね。私の授業の内容、何一つ聞いてないクソガキどものために朝早く起きて大学に来たり、出席日数が足りない学生から単位を懇願するメールが何通も届いて、どうしようもないって返信するとその親からクレームが入ったり、授業中ずーっといやらしい視線を向けてくる天然なエロガキもいて、ほんとストレスでおかしくなりそうなんだよね。だから今からそのストレスを爆発させて、妄想と同じように
君のことを浮かさせてよ。カンニングのこともそうだし、今まで無意識に私のことを欲情させてきた君には、その責任があると思うけど。あ、全然逃げたり抵抗したりしてくれていいからね。だって、嫌がる君を押さえつけて無理やりすることで、より興奮するからさ。あれ？逃げようとせずに、ただ顔を真っ赤にさせるってことは、本当は君、今から私に無理やりされんのが嬉しいんでしょう。このマゾガキが。お望み通り、お前が気絶するまで乱暴に抱いてやるから、ドロドロの顔さらして、いい泣き声を聞かせろよ。